はい、よし君おはようございます。おはようございます。本日は5月某日月末ですね。はい。気温は26度、天気は晴れの予報なんですけど、お天気雨になってよしだけ傘さして俺傘さしてないっていう感じではい。でですね、今日はですねこちらの車の紹介なんですが、はい、紹介じゃないや、ごめん、これは売らないんで先に言っておきますけど、これ僕の車ですと。で今日はですねコンセプトとしてはこの車をショップさんにちょっとチューニングメンテナンスしてもらうんで、はい、それに乗ってくんですよ。はい、せっかく乗ってくのとやることもいくつかあるんで、はい、せっかくだから動画にしようかなと思って、ヨシに朝早くから来てもらいました。で、僕の 32GTR もう乗って6年7年8年は経ってないか、7年ぐらい経つんですけど、はい、マジで壊れないんですよこの車。壊れてない。はい、よくねGTR お金がかかる云々っていうのはありますけれども、はい、マジで壊れないんですよ。今までで壊れたのって本当にミラーの格納スイッチが格納がちょっと調子悪くなったりとか、はい、ヘッドライトスイッチが調子悪くなったりとか、あとはリアのガソリンタンクからのガソリン漏れ、ガソリンもこれもホースだったからね、はい、だから大した修理じゃないよねっていうのとか、ブッシュフロントのスタビリンクだったかなを変えたりとか、はい、そんなもんかな。あとオルタネーターだ、はい、オルタが1回ダメになってリビルド品に交換したりとかですか、はい、こんなレベルです。どれも数万円程度がかかってない。オルタもリビルド使って2万ぐらいで交換してるんで、はい、実際のところそんなにお金かかる車じゃないなっていうのが、はい、正直な感想です。でただ予防整備は僕結構すごいやってて、はい、さっき言ったようにそのミラーに関しても配線がダメで、もう一回配線ちゃんと見直せば、はい、接触不良だったんで治るんだけど、もう車外のミラーにこう変えちゃった方が早いよねって変えちゃったりとか、はい、あとは例えばブレーキなんかに関してもパッドとローターがもう前のやつ使ってたやつダメだったの、はい、だからこれも2年前ぐらいに新しいやつもうキャリパーごと変えてこういいやつね入れちゃったりとかさ、はい、こういう風に変えちゃったりとかしたりしてますかね。そうなんかこんな感じで結構ね予防整備も兼ねてチューニングも兼ねて、はい、結構先にやってってるので、はい、車はかなりコンディションいい状態でどんどんかっこよくなっていくとっていうのがあります。はい、だからこそ、乗っててそんなにトラブルないっていうで、今回の予防整備的なところに関しては R32GTR 僕のやつはねタービン純正なんですよ。はい、ブーストアップなりバルタイなりコンピューターなりでいろいろちょっといじってはいるんですけれども、はい、メインのエンジンとかタービンに関しては基本ノーマルです。でこれ昔からずっと思ってて、純正タービンいくらこの車走行距離少ないとはいえ、はい、純正タービンやっぱり不安なんですね。特に3人はセラミックタービンっていうのを使ってるんで、はい、後ろ側ツインターボなんだけど後ろ側のタービンが壊れるとこれがエンジンの中入っちゃったりとかするんですね。はい、でそうするとエンジンブローにつながります。でこれの不安を抱えたままちょっとずっと乗るのも嫌だし、でこれの不安を抱えてるからもう本当にブースト圧ブーストコントローラーで 0.7 とか8ぐらいまで抑えてそんなに飛ばさないように走ってるという感じでございます。でやっぱり飛ばしたいじゃんせっかくだから。でもやっぱりこの不安がつきまとうじゃん。はい、これやっぱり何とか解消したいなと思ってて、タービンはやっぱり変えたいよねっていうのを思ってました。タービン変えるから、はい、コンピューターも新しいの入れたいよねって思ってました。はい、でコンピューターもいろいろあって APEX のパワー FC とか、はい、HKS のF-CON-V Pro とか、はい、いろいろあるんですけれども、はい、もう一個のいい選択肢をちょっと選んでいこうかなってやると、結構それねお金もかかります。はい、せっかくお金かけるんで、他もちょっと気になるところもあるから、予防整備いろいろしていこうかなと思って、はい、今回まとめて依頼する、そんな運びになります。はい、それでですね、今回つけるパーツタービンとかは、ショップさんの方でお願いしてもうやってあるんですけども、こんなにあります。これまだごく一部ですこれだけじゃん。これはね後からなんかまとめてやろうと思ったらまとめちゃまくっちゃったみたいな感じ、はい、そうなんですよ。めっちゃ今回はお金かかるんだけど、はい、さっき言ったように僕の中では予防整備だと思ってますので、これをやればここは壊れないっていう感じであります。一応そんな感じで今日はまとめると、この車今壊れてません、はい、でも予防整備も兼ねてタービンとかコンピューターとか変えたいですと、はい、で、ついでにいろいろ変えたいですと。でせっかくショップまで乗ってくんで、動画にちょっと収めようかなっていうのがあって動画撮らせてもらってます。もしかしたら完全に僕の自己満足動画になっちゃうかもしれないんでですけれども、一つさっきのねやっぱりそのまんまの状態でずっと乗って壊れてから直すっていうのも一つありですけれども、はい、事前に先回りして壊れそうなところを、直しちゃう、直すついでにパワーアップしちゃうとっていうやり方もありだと思うので、はい、一つ参考にしてもらえればと思います。 OK ですか？はい、はい、じゃあ本日よろしくお願いします。お願いします。はい。
今日ね一応これ持っていくじゃないですか。はい。ただ現状でも基本的には調子めちゃくちゃ良くて、はい、まあまあなかなか被ることもなく、アイドリングも安定していてという感じです。水温温まってるかな。でフケもさ、音も調子いいんですよ。めちゃくちゃ調子いいです。別に何もしないでもいいんです、はい、何もしないでもいいんですけど、まあ、さっきも言ったようにタービンの不安がありますからやっとこうっていうのがあります。まあでもね、さっきのその吹け上がりのところを、まあ、ビフォーアフターがまた帰ってきますから、はい、まあその時比較してみたら多分もうちょっと軽く吹き上がるんじゃないかなっていうふうに僕は思ってるんですけど、はい、一応そんな感じでございました。で、今日持ってくパーツちょっと一回出そうかな。俺もさこれやっぱメモしとかないといけないからさ、ヘッドカバー今ねクリアのヘッドカバーついてるんだけど塗ってもらいたいから、はい、これ純正のヘッドカバーでしょ。なんだろう、鉄34はプラスチックみたいな感じなんですけどね。色を塗る。そう、色を塗る、はい、ヘッドがあとはこれ安いから新品に変えてもらおうと思って、はい、結構これ自分の車ね見てもらうとね、こういうところにクラックとかが入ってる車も結構あるんですよ、はい、クラックとかが入ってこれギュッとかってなんか歪んでねラジエーターとかバババンとかって傷つけちゃってる人もいるらしいので、はい、こんなの1万円しないからさ早めに変えちゃった方がいいよね。俺はディアレールのラジエーターダイワレーシング、これ結構いいらしいですよ。ちょっと高いんだけど、まあ、ラジエーターもね変えればね水漏れしませんから。続きまして HKS オイルクーラー、やっぱりイオン冷やすためにっつうところでオイルクーラー欲しいよね、変えたいよねと。はい、これは HKS のインタークーラー。このインタークーラーがね何のインタークーラーなんだろうな。 HKS だと思ったらこれ違ったんだよね。元からのやつです。そう、元からね、これはね元からついてたのよもう買った時からついてて、はい、でやっぱそういうのそのまんまってことはもう多分10年ぐらい使ってるわけじゃん、はい、トラストのパイピングキットは向こうで頼んだのか。そう、パイピングキット頼んでて、まあ、これトラストのブローフバルブですね、はい、ここまでが、はい、どうせコンピューターでセッティングするんで、まあ、これも全部やりましょう。でニスモのサージタンク、コレクタータンクかもあって、まあ、今色はげが出ててメニュー的にはそれを剥がしてきれいにしてやるっていうやり方なんだけれども、はい、まあこれもやっぱり一緒にエンジンヘッドカバーと一緒にパイピングもサージタンクコレクタータンクも塗ってもらおうと思ってたんで、はい、だったらまあ後から変えて塗るってことできないですから、はい、できないというかまあ面倒くさいからまとめてやろうと思ってます。まあ、ガスケットとかも全部変えるんだよね。だからこれも変えようと思ってます。であとはフロントパイプが今マインズのステンレスのタイプ使ってるのね、はい、でそれもそのセンサー突っ込むから、まあ、センサーはでも確か純正ついてんだよな。でもなんかせっかくだからどうせいじることもうないから、はい、チタンに変えようと思って、はい、全く同じやつのチタンに変更します。だからこれチタンのフロントパイプなのでめっちゃ軽いんですよ、はい、っていう感じで、触媒に関してもこれですね、レイマックス、はい、今回ねグループ A カム使うんでなんかレイマックスで揃えたいっていうところがあって、はい、じゃあフロントパイプをレイマックス使えようって話なんですけど、レイマックスフロントパイプ今チタン売ってないので、はい、マインズのチタンに、レイマックスの触媒に変えようと思ってます。今 HKS の触媒なんだけどね、はい、で、エンジンヘッドカバー塗ってもらってレイマックスグループ A カムとか入れるから、これオーナメントかな、まあ、これを持ってきます、はい、でこれ以外にももう向こうで頼んでもらってるのがタービンとかパイピングとか、まあ、もちろんコンピューターか、はい、あとガスケット類とか純正部品もろもろもろ、まあ、タイベルウォーターポンプとかそこら辺も全部買えるんですけどね。以上そんな感じのメニューになっております、はい、まあまあ荷物あるでしょう。だいぶありますね。そんな感じなんで、まあ、これを持っていきながらやっていきましょうと。これだけ物があるから言い方変だけどさ、ショップの人もさバーって持ってこられても困っちゃうわけなんで、はい、ちゃんと事前に伝えるっていうのと、メールとか紙とかでもいいんだけど文章を残して渡してあげた方が親切で優しいと思います。なのでこれは後でパソコンでバーって何入ってますよっていうのを一覧にしようと思ってます。で車も同じね、車も同じで昨日雨降っちゃったから多少汚れてるけど、はい、まあ埃だらけの汚い状態で持っていくよりかは、はい、やっぱり最低限きれいにして持ってってあげた方がショップの人もいいし、大事に扱ってくれると思いますし、はい、あとまあね、短期で1日2日とかで預けるんだったら気にしないでもいいと思うんだけど、はい、余計な荷物
例えばこういうね荷物とか積んであったら、こういうのは全部下ろして持ってった方がいいと思います。あったなかったなくなったとかってもそうだし、それこそ整備する時ね邪魔くさいので、いらないものは全部下ろしておくっていうのは定番かなと思います。じゃあそんな感じでよし君準備していきましょう。はい、はい。Feels like
よしお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい。無事僕の車をショップさんの方に預けさせていただいて、はい。今帰ってますけど、到着は8時ぐらい、7時半、8時ぐらいになりそうですかね。おそらく夜8時ぐらいですね、また250キロぐらいかけて走って帰りますけれども、はい。そう今回の動画ちょっと前段の尺が走行シーンがだいぶ長くなってしまいましたけど、中身がただ単純にショップに持っていくだけのね、はい、動画だから中身がないんで、はい、完全に僕の自己満動画で走行シーンをね急遽カメラマンもう一人お願いしてたくさん撮ってもらいましたけど、はい、多分かっこよく撮れてるんじゃないかなと思います、はい、何の動画やなで、そう今回この動画で伝えたかったっていうか、伝わるといいなっていうのは、何度も言うようにその僕の 32GTR はめっちゃコンディションが良くて、はい、で故障もめちゃめちゃ少なくてすごく調子いいんです。ただやっぱり何もしなかったわけではなくて、今回のもね結局チューニングってもう兼ねてだけれども、はい、予防整備的なところも兼ねての、ラジエーターなり、オイルクラなり、インタークラなり、タービンなりの交換、ガスケット類とかの交換でもあるので、はい、そういったところをね早めにやっておくと、気持ちよく車が乗れるんじゃないかなと思います。はい、相手して車ってその一般的には壊れてから直すっていうのがセオリーだと思うんですよね。はい、だからそれよりも先に壊れそうなところ、もしくは壊れる前によく壊れてるってネットとかに出てるところをもう先に交換しちゃうっていうのは一つ選択肢としてありだと思います。 OK ですか？はい、そうだからさっきね故障の話ちょっと一番初めにしたけど、はい、結構前アールズミーティングの前らへんにテスト走行をしてって、はい、テスト走行って普通に街走ってただけだけどさ、はい、インジェクターからガソリン漏れてたっていうのがあったの覚えてる？はい、言ってましたね。そう、はい、であれなんかまさにそうで、インジェクターからガソリン漏れて15万、とりあえず1本漏れてたから全部変えちゃって15万ぐらいかかったんだけどさ、はい、で結局今回もまた別の車外のインジェクターに変えるのよ。はい、だから計2度手間じゃん。先にやっとけばよかったねって話。そうなりますね。そう。だからやっぱ壊れてからやるっていうとどうしてもとりあえずその場で一番早く治る方法でかつ純正に直したりとかっていう形でやっちゃうんですけども、はい、先にやっとけばねちゃんと打ち合わせして車外のインジェクターじゃあこうやって入れようとかっていう話ができたので、はい、結局15万円もったいなかったねって話になっちゃうんですよね。はい、だからやっぱ先に、やっといた方がいいかなと思います。でさっきねヨッシーと一緒に行って今回その追加メーターとかも入れようかなどうしようかなみたいな悩んでたところもあったんですけども、はい、で行ったらね面白いディスプレイがあったじゃないですか。ありましたね。はい、でそれにすれば全部表示できるわけですよ。はい、だから一個一個追加メーターこれつけてあれつけてでもこっちも表示したいってやんないでもうそれまとめてドカンと入れちゃおうみたいな、はい、っていう選択を今回してしまいましたので、はい、さらにお金がかかるとマジでいくらかかるかちょっと怖いんですけど、はい、頑張って働くという感じでございました。OK ですか？はい、はい、じゃあ一応今回の動画はここまでで、次回以降はまたね中古車の紹介動画であったり